塗ってください。わー、事故だ事故だ、これは事故だ。かっこよく塗るとこ見せたかったのに、もう嘘だと言ってよ。チクション。どうもシオンです。今日はじゃらーん、シオンこちら卵ぐらいの小さいミニチュアフィギュアをじゃん、筆塗りで超絶かっこよく塗装します。イエーイ。私ガンプラ始めた頃はずっと筆塗りで塗装してたんですけど、その後ねエアブラシだったりウェザリングだったり挑戦してて、筆塗りから少し離れてたのね。でこの前久々に筆塗りしてみたらね、めっちゃめちゃ楽しくて、私の中で筆塗りのマイブームが来てるんですよ。それで今日はこの何にも色がついてないミニチュアフィギュアを筆塗りだけでどれだけかっこよくできるのか挑戦していきます。シオンいきます。ということでまずは道具の紹介からです。筆塗りなのでね、すごいお手軽なんですよ。塗料は水性塗料を使います。じゃん、こちらクレオスさんのガンダムアセンブルカラーです。そして筆塗りなので筆必要ですよね。同じくクレオスさんのミスターブラシスターライナー、そしてパレットと塗料をすくう時のこれ何と言いますかな、スプーンで綿棒ぐらいですかね。本当に少ないよね。今日はガンダムなのでガンダム色4色持ってきました。水を少し使うので組んできました。明るい色から塗っていこう。じゃあ白だね。開けるとこういう風に塗料が沈んでるからさ、この棒を使ってよく混ぜてあげる。混ぜると白でしょ。少量足します。これぐらいちょっとで大丈夫。お次は筆に水を少し含ませます。その後塗料をつけて、余分な塗料をキッチンペーパーにね取ってください。あんまりにもつけすぎるとね熱くなるので、いよいよ塗っていきますわ、なんか緊張しちゃういくぞ。精神を整えて、よし、うまく塗れたね。さすがシオン。見て、一回塗っただけでさ、フラの色ほぼ見えなくなるでしょ。すごくないこれ。だから何回も重ねて塗る必要がないんだよね。わー、事故だ事故だ、これは事故だ。かっこよく塗るとこ見せたかったのに、もう嘘だと言ってよ。マジかよ。まあでも全然大丈夫。はみ出てもね修正しやすいので全然大丈夫。こういう風に紹介したくはなかった。でもで失敗したところこれ取ってみようか。綿棒を使ってもいいと思うんだ。水に濡らしてちょんちょんちょんって取ってあげます。いいんじゃないですか。こうして簡単に取れるのもアセンブルからの手軽さですね。安心して失敗できる楽しくやるのが一番。しかしこの筆めっちゃ塗りやすい。私もこの筆は今日初めて使うんですよ。すごい伸びが良くてびっくりした。これクレオスさんの新書院なんだけど、ホビー賞で担当の方がね自信持っておすすめできますって言われたので、期待を裏切らない。これいいわ。これ初心者の方もめっちゃ使いやすいと思う。じゃじゃーん、白一度塗り終わりました。やばこれ。みんなどう？かなりいい感じじゃない？塗料もよく伸びるし、めっちゃ塗りやすいわ。これからちょっと細かいところを塗装するのでパーツバラバラにしました。私の動画を見てガンプラ作るの楽しそうと思って始めましたという視聴者の方がたくさんいらっしゃるんですよ。でね、こういう塗装してみたいけど何から始めればいいか、何を買えばいいか教えてくださいという質問もたくさんいただくんですけど、やっぱり初めての塗装はね、個人的には筆塗りが一番いいかなって思うんですよ。塗料、筆、パレット、この3つさえあれば、プラスもう少し買ってもいいよっていう方はこういう猫の手のステーションだったりね買うぐらいで全然いけるので、塗料はね本当にこのアセンブルから一択でいいと思います。今日は私4つの色しか使ってないけど、こんなに
色たくさんあるんですよ。もう匂いほぼないし、伸びもいいし、乾くのも体感的に5分ぐらい経つと次の色塗ってもいいぐらい乾燥するスピードも速いので、白いパーツ二度塗り完成。だいぶ真っ白になりました。満足満足。次はいよいよ黄色を塗っていこう。そうそう、筆はこうして同じ方向に動かして塗るとムラができにくくて綺麗に塗れます。外暗くなっちゃったね。すっかり。でもやっぱり筆塗りってすごい集中するからストレス解消にもなるし、いろんな色塗りながらすごい癒されるし、精神統一みたいな。うわ、これ難易度高いわ。さすがにガンダムの面は失敗したらへこんじゃいそう。頑張れしよう。わあ、ついにこの4色が揃ったね。一気にガンダム感出てきた。めっちゃかっこいい。嬉しい。あ、そうそう。私今はお水と塗料混ぜて塗ってるけど、こういうのもあるよ。これ、リターダー。お水の代わりに少しだけ塗料に混ぜて使うと塗料の伸びが良くなって筆ムラができにくくなるのよ。だから私はパーツの面積が広い時はこのリターダー使ってる。私は子供の時からずっと絵を描いてて、絵を描くのは慣れてるけど、こういうガンプラみたいに立体物を塗ったのは初めてで、私ちょっとはみ出たり筆ムラが出たりするのがすごい気になっちゃって神経質にやってたの。でもある時はみ出たり筆ムラがあったりするのもそれ含めて筆塗りの味だなって気づいて、そこからもっと楽しくなったんですよ。たまにコメントにあるんですよ。私も塗装してみたいけど不器用だから見るだけでいいやという方で、失敗していいのよ。もうそれも含めて味だから。だからぜひぜひみんな難しく考えず一度筆塗り挑戦してみてほしいなと思って。楽しいよ。いよいよ完成しました。イエーイ。めっちゃ嬉しい。やったぜー。シオンの筆塗りの出来栄えはどうでしょうか。わあ、緊張する。いい感じ。やばー。やばくない。あ、手どこ？手どこ？あ、これか。なんじゃ。シオンの筆塗りガンダムの完成でございます。わあ、うわあ、どう？かっこいいと思ったらみんないいねボタンを押して。いいね。いやー、完成でございます。めっちゃめちゃかっこいいじゃん。やるじゃんしよう。ねえ。いったあ、そうそう、お好みで仕上げにこのシェードカラーを使ってもかっこいいよ。これはね、全体にラフに塗っていくだけで大丈夫。墨入れの効果もあって立体感が増すんだよね。
こんな感じ。かっこいいでしょ。渋みも出て。お好みでシェードカラーも試してみてね。あ、今気づいた。後ろさ、ここ本当は赤だよね。もう、いやでもシオンが青と言うなら青。もうで、塗る時ももう全然ストレスなくシュシュッと塗ることができるし、筆ムラも出ないし、匂いも少なくて、本当にストレスなく塗装できて、めちゃめちゃ楽しみました。あ、私ザクもアセンブルカラーで塗ってるので、待って、持ってくるわ。待ってね。これザクもかっこいいでしょ。これよこれよ。ガンダムがいるところにザクがいないとめっちゃかっこいいじゃん。今度シャーザクも作ろう。ちょっと気に入った。はい、ということで今日はクレオスさんのガンダムアセンブルカラーを使ってこちらのガンダムを筆塗りしてみました。いかがでしたか？私はめちゃめちゃ楽しかったです。イエーイ。これからも筆塗りはずっと続けていきたいなと思ってるので、また付き合ってくださいね。今日私が使ったツールは概要欄にリンク貼っておくのでチェックしてみてください。また次の動画でお会いしましょう。チクション。バイバイ。じーっとしよう